とりあえず仮付けかな、ぴったり合わせて、お、なんやおかしいぞ。革手に変えな。これはゴム手じゃちょっとね。あ、全然違うとこカメラ映す。ここか。ぴったり合わせて、革手やな。先ほど仮付けしたところなんやけど、どこや。どこが割れてるところか分かりにくい。こうな。
はつけられるところをまずつけていこうか。全然違うとこ走っとる。こういいかな。溶接難しいな。とりあえずね、一周こっちね、こっちここなんか汚いけど、前の人がやらはったんかな。これも大概汚いけどね、綺麗に溶接は難しいね。でこのままじゃなんやし、色を塗ろうかなみたいな。これね、一応軽くスコッチはしたんやけどね。下田こんなとこ先に塗るんじゃなかったら置かれへん。まあええわ、もう一回後で塗るか。まあ塗ったところ、あ、またこんなとこ塗ったら大丈夫そう。ここの隙間も
一応空いてるし、こう上下してもね、上下してもスイングアームには当たらんでしょう。